あ、サラダ餅。あ、サラダ餅。あ、前に出す。さあ、ついにさあ、ついに前進しますよ。S だ、下がるんだ。いや、でもそんなことできちゃうんだっていうレベル。ちょっとだから、危うく間違えるぞ。ぜひぜひ。めっちゃ来るやんっていう。焦げしにしますね。いきなり焦げしにする。焦げしましょうっていう。どの辺で手合わせやすいかっていうかね。冬休みだな。冬休みと、2月中は3月は全然大丈夫。ほぼ毎年、ほぼ1年間晴れ。めっちゃ下がるな、あれ。めっちゃ下がるな、あれ。神戸行って。神戸。例のあれはすごかったね。楽しかった。あれ行っていいじゃん。あの人昔は本当に見てた。新鉄沿線かよ。なんか持ってきた。こっちの査定の方だけ中入ってもらっていいですよ。足元気をつけてください。こちらの方でちょっと向こうの方が足元気をつけてください。今ね、9時間で並んでますので、ちょっと待ってくださいね。はい、どうぞ。完璧。やっぱこのこうだよ。なんか顔と顔でね。変えてくれる。
あと3メーター。はい、あと1メーター。はい。はい。